本来ならもう大観峰を登り始めてる時間帯なのに、俺が間違えて乗り場の数字を読み間違えたことで、なんと晴れの時間帯を逃し、今から2時間も時間潰しをしないという、で大観峰に向かうバスに乗れないということで、とりあえずご飯食べてブラブラするしかないのか。マナーモードに設定の上、車内での通話はご遠慮くださいますようご協力。めっちゃ壮大ですね。で、今からちょっと 2.1 キロ、まあ道なりが多いんで迷うことはないとは思うんですけど、ちょっと歩いていきたいと思います。強いのにめっちゃおるやん。美しい地形ですな。なんか着いたと同時に急に晴れてきましたね。いいぞ、天候兆しが。つのが精一杯で、
両足を踏ん張ってないとマジで転ばされそうな感じでちょっときつかったですね。でもちょっと海外の絶景はまだ見たことないんですけど、いい感じの景色が撮れたと思います。Yes。どの辺だろう。もう少し